皆さんこんにちは、しのたんです。はい、今回はですね、ちょっといつもと画角が違うと思うんですけれども、なんとアメリカンイーグル渋谷店さんにお邪魔しております。今日はアメリカンイーグルさんに撮影協力をいただいて、特別に閉店後に撮影をさせていただいております。この今私が来ている渋谷店が旗艦店となって、池袋にも店舗がオープンします。この渋谷店が10月の14日にオープンして、池袋が10月の8日にオープンしました。で、今日は何をやっていくかというと、オープンしたてのお店ということで、今日はなんか店内の様子とかも皆さんに紹介しつつ、アメリカンイーグルって皆さん知ってますかね。アメリカンイーグルさんって結構こうデニムのイメージが強いと思うんですけれども、 A シリーズっていうのが新しく出たらしくて、それが結構いろんなところに置いてあるそうなので、それも見つつっていう感じで、私なりにちょっとコーディネートを組もうと思ってます。全部で3コーデぐらい紹介できればいいかなって思っているので、よかったらぜひ最後までご覧ください。ではレッツゴー。はい、ということで、じゃあまず最初のコーナーがこちらです。ここが、ここにも書いてあるんですけど、90年代のヴィンテージ風なお洋服がいっぱいあります。やっぱデニムですよね。このゾーンだけでも4色のカラバリがあって、形もめっちゃ可愛くないですか。これがバギージーンズ。なんかちょっとゆるっと履けそうだけど、そんなにズルズルすぎなくて、いろんなシーンで使えそう。可愛い。デニムつながりで、ジャケットなんかもあります。これめっちゃ可愛くないですか。ショート丈で使いやすそう。短すぎないからおへそも全然隠れるぐらいの丈感です。可愛い。こっちもありますね。こんなジャケットもあります。さっきのとはまた違って、結構タイトめなスッキリとしたデニムジャケットです。なんか全部ボタン閉めてトップスみたいな感じで着たら絶対可愛い気がする。あとこっちもあるんですけど、これもめっちゃ可愛くないですか。これボアになってて、なんかがこれからの時期とかあったかくていいですよね。あ、キルティングの感じかなになってるから、めっちゃあったかそう。中もこんな感じで赤チェック、めっちゃ可愛いですね。カジュアルで、丈感もさっきのよりもちょっと長めな感じが、また違ったシルエットで、こっちも可愛い。めっちゃありますね、 T シャツ今見たけどめっちゃある。こんなのとかいいですね。ヴィンテージ風だからちょっと昔っぽいようなファッションが楽しめそう。こんな感じですかね。ここはじゃあ続いてのゾーンに行きたいと思います。ここがめっちゃ可愛いんですよ。あ、ほら、エインジーンズって書いてあるんですけど、ここやばくないですか皆さんもうデニムに囲まれてます。すごい種類がたくさんあって、台の上に並んでるのがマムジーンズっていう一番人気なジーンズの形らしいです。で、マムジーンズの中でも裾がキュッとなってるテーパードになってるものと、それよりは若干広めなストレートシルエットっていうのがあります。マムジーンズってマジで私もたくさん持ってるんですけど、本当使いやすくて、ちょっとこれちっちゃいかこのが分かりやすい。こんな感じでちょっとこうお尻とか骨盤あたりはふわっとなって、これは裾がシュッとなってるタイプです。裾もこんな感じでこんな感じでダメージが入ってて、これが超かわいい。デニムめっちゃ柔らかいからすごい履きやすそうです。こっちがストレートタイプ、さっきよりも若干裾がストンと落ちるような感じのシルエットになっております。これめっちゃ足綺麗に見えそう。同じ形でもカラーがめちゃくちゃあるので、そう、20種類以上のジーンズがあるそうなので、本当にここに来たら多分自分の好きな形とかカラーとかダメージ具合とか履き心地とか見つけられると思います。それがすごいありがたいですね。これ見てください。ボタンが2つついてて、これめっちゃ可愛い。色も素敵ですよね。淡い感じで一癖デザインがあると、シンプルなこういう、これも超可愛いんですけど、ちなみにこういうシンプルなトップスとかと合わせた時にすごい可愛いんですよ。やっぱシンプルすぎなくて私はすごい好きです。で、しかもここにも全部入ってると思うんですけど、ここにも刺繍が入ってて、これも超可愛い。こういうのあるとテンション上がりますよね。なんか履いてったら見えないかもだけど、自分がこうパッて見た時にあ、可愛いってなるからここはジギングジーンズって言って、すごいストレッチが効いてるシリーズです。これはスキニーですね。結構ハイウエストなので足も綺麗に乗れると思います。伝わるかな動画で。めっちゃストレッチ効いてて超履きやすそう。もうちょっと中まで行っちゃいますか。こっちはフレアもあります。フレア今私すごい一番って言っていいほどジーンズの中で気になってる形で、なんかそれこそ今 Y2K とか入ってると思うんですけど、そういったファッションとかにもすごく合う形だと思います。かわいい。結構丈感あって綺麗。これもちなみにめっちゃストレッチ効いてます。
なパンツすごい好きなんですよね。なんかゆるっと履く感じがめっちゃ今っぽい、かわいい。でこっちがワイドジーンズになってます。ポケットがかわいい。これあれめっちゃ軽い、柔らかいです。こっちは伸縮性は効いてはいないんですけど、すごい軽くて柔らかくてワイドなので履き心地は良さそうです。こっちがフロップ、フロップ丈ですね。ちょっと短めかな。あ、こんな感じ、短めです。さっきのよりもなんかちょっと靴下とかと合わせると可愛いですよね。靴下でちょっとカラー入れたりとかして。ということでこのジーンズゾーン、ジーンズゾーンというかこちらのゾーンはこんな感じでした。ということで次のゾーンに行きたいと思います。はい、ということで一旦ちょっとトップスとかそちら辺のものを紹介していきたいと思います。ブラウスとか春とか秋もこの間ちょっとカーディガン掘ったりとかして、こんな感じのものとかもあるし、ニット系も結構いろいろ種類あって、ちょっとオーバーなカーディとかもっとコンパクトなこんな感じのカーディもあります。これとかなんかワイドなジーンズとか合わせたら可愛いですよね。ちょっと上はキュッとして太めでちょっとゆとりを持たせるのとかもとっても可愛いと思います。こういうねシャツもめっちゃあるんですよ。これなんか結構短めになっててバランス取りやすそう。こんな感じのいろんな柄のチェックが入ってて可愛いですよね。でねめっちゃ柔らかいんですよ素材が、だからすごい着やすい。絶対コーデュロイもあります。可愛い。これなんかベージュでマントンコールとかしたら絶対可愛い。あとロン、こっちには私の大好きなスウェット系があります。ちょっとミニ丈っぽくなってるのかな、ちょっと短めで可愛い。あ、でここに刺繍があります。可愛い、さりげない感じが可愛いですね。あ、セットアップになってるのか。パンツもこんな感じで、お、結構長め。ちょっとハイウエストになってるから多分これと着た時にすごいちょうどよく着れそう。中にこんな感じでゴムになってるんですけどロゴが入ってる、可愛い。これもこれも可愛いですね。いろいろ入りそう。これなんかパソコンとか使う人も良さそうですね。全然余裕で入っちゃいそう、可愛いです。じゃあ続いてのゾーンに行きたいと思います。はい、ということでここが AE77 っていうシリーズのゾーンになります。ここの端っこからあっちの端っこまでなんですけど、これが店舗でしか買えないらしいです。この渋谷店か今池袋店かっていう感じのシリーズになってて、ここにもちょっと書いてあるんですけど、こうサスティナブルなコレクション AE77です。ちなみにこれはユニセックスで着れるそうなのでヘアルックとかしてもいいと思うし、まあ、今なんか結構私もそうですけどメンズのものをあえて着たりとかしてゆるっとみたいな感じで着るのも可愛いと思うので、そういうのも楽しめると思います。ここはちなみにプレミアムなゾーンとなっておりますのでホワイトのデニムとか、なんかやっぱ秋冬とかって結構アウターとかで私もそうなんですけど暗いものを選びがちなので、オトムスとかでこういった明るいカラーがあると使えると思います。でもこういったデニムシャツとか、そうサイズ展開もめっちゃ豊富なんですよ。すごい豊富にあって、もうちょっと大きいのがいいなとかあると思うんですけど、こういうのとかもいろいろ選べると思います。ダメージ系のジーンズとか、これも超可愛いですね。 T シャツとかもありますね。ボーダー可愛い、結構大きめだから1枚でちょっとぐるっと着たりとか、もちろんデニムと合わせても可愛いです。これめっちゃ可愛いんですよ。もうウォッシュ感がすごいかっこよくないですか。これ履きたい履きたい。私もこれこんな感じのカラーもあります。こっちの方が若干気にがかった感じだからよりヴィンテージ感が強い気がする。可愛いですね。可愛い、どうしよう、どうしようとか言ってブラック系もあります。こんなんとかも毎日履けますよね。こういうブラックのデニムってこんな感じで一個に決めてもかっこいいんじゃないでしょうか。はい、ということでちょっとレディースのゾーンをね今いろいろと紹介していたと思うんですけれども、今紹介したものの中から気になるアイテムとかを使ってコーディネートを組んでいきたいと思います。ちょっと可愛いのたくさんありすぎて悩んじゃいそうなんですけど、3つぐらい紹介できればいいなと思うので今から頑張って組んでいきます。はい、ということで早速組んでいきたいと思います。まずここから組みたいなと思って、さっきも紹介したんですけどこのジーンズがめっちゃいいなと思って、バギージーンズなんですけど、すごいですよね。めっちゃ可愛い。これをちょっとゆるっと履きたくて、うん、よしよ、本当にね、ありすぎて悩んじゃうんですよね。上も可愛いのいっぱいあるもんね。そうなんですよ。でもやっぱアメリカンイーグルさんはジーンズが私も大好きなので、こんな感じとかちょっと色こっちなのか、ビーボンデニムでいっちゃおうかと思います
じにしようかな。お、一個で目。一個で目。バギージーンズを使ったデニオンデニムコーデ着替えてくれたと思います。フィッティングルームもめっちゃ可愛いんですよ。そういえばネオンっぽい感じで、ここも超可愛いんですよ、ね、すごいすごい可愛い着替えてきます。私はいってらっしゃい。バイバイ。バイバイ。しなたんどう着れた？あ、着れましたよ。出てきて着ますね。うん、じゃーん、超可愛い。どうですか？私このコーデめっちゃ好きかも。めっちゃいい。このパンツがめっちゃ可愛い。本当に可愛い。これいい感じですね。デニムも色合いあって、めっちゃいい。パーカーを重ねた感じとかがちょっと一癖というか、一手間、一手間、工夫があっておすすめです。このコーデジャケットとパンツが90年代のヴィンテージ風なシリーズのやつなので、そういった感じで海外のね、沈めないみたいな。かっこいい。お尻のところもピンチが入ってて、ね、かわいい。私このコーデ超好き。じゃあこんな感じです。はい、ということで、じゃあ次のコーデ選んじゃう。選んでいきたいと思います。 GO! じゃあ2コーデ目組んでいきます。ちょっと私このカーディガンをやっぱり使いたくて、でしかもこの隣にあるこれがね超気になってて、え、めっちゃかわいい。めっちゃ可愛くないですか？ライン入ってる。そう、パイピングという切り返しになってて、センターにピンって入ってるから、すごい足綺麗に見えると思います。これを使いたくて、でもあのいろいろねさっき見たと思うんですけど、チェックのシャツもあったじゃないですか。あれも臭いんですよ。なんかこういうのとかもちょっとまたレイヤードになっちゃうんですけどでも秋冬ってレイヤードできるのがいいですよね。ちょっと今あれだけど、今のレイヤードしたりとか、かわいい。これを中に着てきました。多分かわいいはず。2コーデ目はこんな感じで、多分かわいいと思う。着てみます。どうですか？かわいい。これもめっちゃかわいい。めっちゃ長い足がさらに長く見えるけどね、このパンツ本当めっちゃテンション上がってるけど、このパンツマジでストレッチやばくて超履きやすいし、やっぱこの真ん中にピーって入ってるから足綺麗に見える気がする。かわいい。なんかもう Y2K って感じですよね。これぞまさに。ちょっとなんか髪の毛とかもちょっと私今できないけど、パーマ風にしたりとかしてリズムかけて、なんかそこねだるみたいなゆるだるみたいな感じのコーデかな。このシャツが入ってることで結構変わる気がする。うん、ね、チェックかわいいな。このタンクマジかわいい。かわいい。本当に真ん中にねドーンと入ってて ね、やばい。このコーデ超好きかも。カーでもお尻隠れるからね、いいですね。このパンツが本当にやばい。めっちゃかわいい。このストレッチ性やばくないですか？え、すごい伸びるやつこれ。え、伸びます伸びます。めっちゃストレッチ。本当だ、すごい。もうムクロクって感じで、やばい。どうしようとか言ってはい、ということで2個目こんな感じでした。じゃあ次ラストですね。もっと組みたいけど、ちょっと時間の熱望とかもあるので次ラストで組んでいきたいと思います。 GO! GO! ということでラストのコーディネート組んでいこうと思います。ちょっとこの A77 のこのコレクションから組んでいこうと思います。どうしようかな。でもデニムシャツもあるので、ちょっとまたデニムデニムでいきたいと思う。これもね超かっこいいんですけどね。ね、これ思った。めっちゃかわいい。これ本当にでもな、どうしようかな。これも着たいんですよね。ってなるとこれにしよう。よし、決まった。早い早い、慣れてきたのかも。ラスト着替えてきます。いらっしゃい。もう合わせ方超天才なんだけど嬉しい。こんな感じで組んでみました。向こうでは超可愛いかも。我ながらちょっと天才かもしれないこれは上も下も A77 っていうこのプレミアムなシリーズのやつです。プレミアムジーンズで。プレミアムジーンズです。プレミアムコーデですね。やっぱなんかアメリカンですよね今日、うん、アメリカインフルトク、ニューヨークの風吹いてます。この帽子もね、いい
そう、めっちゃ可愛いよね、これ。可愛いですよね。生地も可愛い。そう、コージロイでこのイーグルのアイコンがついてて、可愛い。ちょっと試着するときにあれも可愛いと思って持ってきちゃいましたっていう感じで、この色合いがマジで可愛いですね。ね、なんかなんて言うんだろう、やっぱユニセックスのラインだからメンズの方でも入れちゃう感じで。あ、そっか、上もそっか。そうなんですよ、ユニセックスのラインだから。これでさ、こうやってアルックである人やばくないですか。え、超かっこいい、ね、やばいよね、うん、イケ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 カップル爆誕。やっぱシャツだからトップスみたいに着てインしたりとかして、またさっきのデニムデニムとは違った感じのコーディネートになったんじゃないでしょうか。イエイ。参考ルームはこんな感じでございました。ということで、今回アメリカイーグルさんに協力をしていただいて、店舗で特別に撮影をさせていただきました。ありがとうございました。本当にめっちゃ楽しかったです。店内もいろいろ紹介できたかな。まだまだ本当に広いので、フロアがいろいろあるので、ぜひみんなにも来てみてほしいです。で、私もね、今回3コーデだったんですけど、いろいろ組んでみたので、ぜひ皆さんも実際に遊びに来て試着してみたりとか、他にもいろんなコーデ楽しんでみてください。あの、渋谷駅からもめちゃくちゃ近いので、ぜひ友達とカップルと来てください。私は別にいないんですけど。はい、というわけで最後まで見てくれてありがとうございました。よかったら高評価とチャンネル登録と通知ボタンもぜひ使ってみてください。ではバイバーイ。